ここは蔵王、スキー場や温泉地としても有名なところ。山頂付近の青森トドマツに雪や氷がついて固まっていったのが樹氷と呼ばれる自然現象だ。その姿からスノーモンスターとも呼ばれているんだって。これ、誰もいない山の中で一人で見たらモンスターに襲われたって思っちゃうかもね。